当たったボールだったんですけど、1対1で何とか最初は防いだんですけどね。しかし諦めずに走ってきたからこそのチャンスでした。迷いなく振り抜きましたからね。このチャンスを生かした山本、出前控室が箱をかけられて入ってきて